韓国の野党は国会に提出したユン大統領の弾劾訴追案を今日採決する予定です。与党から少なくとも8人の造反者が出れば弾劾訴追案は可決され、大統領の職務は停止されます。与党代表は昨日になり、早急な職務停止が必要だとしてユン大統領の退陣を求めました。これを受け、一部で弾劾に賛成する意向を示す議員もいました。ただその後行われた与党の議員総会では、弾劾反対という党の方針はすでに決まったもので、これを変えるかは議論になっていないということで、造反者が出るかは不透明な情勢になっています。与党は採決の直前にも議員総会を行う方針で、与野党の駆け引きはギリギリまで続くものとみられます。最新の世論調査ではユン大統領の支持率は就任以来最も低い 16% で、求心力は低迷しています。こうした中、韓国の最高検察庁はユン大統領による戒厳宣言をめぐり特別捜査本部を設置すると発表しました。軍の協力を得て厳正に捜査を行うとしています。